ントが出てこない。なんか物足りないよね。私のイヤリングケース全部入ってたはずなのにさ、減ってるんだけど。新しいギフト、何それは。ピンクの何ですか、それは。9月のアイテム。今日はだいぶ前にいただいたキャノンティへの質問っていうハッシュタグで、だいぶ前に、超前に質問もらってたので、ちょっと返します。返すけどちょっとまだいいや、あと30分から1時間後ぐらいに返す。なんかさ、焼き芋買ったのまだあったかい。食べようかな食べようかな、どうせならまだあったかいし。これってこのまま食べていいもの？この先食べていいもの？なんか先っちょだけ取っとこう。皮は食べる。先取りました。乾杯。あ、バターつけた方が美味しそう。
しいよ。おいしい。おいしい。だけど。100円ローソンのあの芋の方が好きかも。美味しいよでも。さっきのコスモスか、コスモス。コスなんだっけ、コスモスの花がだっけ、なんかなかったっけそんなの。アイスもありがとうございます。コスモスって3月なんだ。3月じゃない9月。今なんで3月って言ったんだ。コスモスありがとうございます。ちょっと全然コメント読んでなかったから今。こんばんは、料理配信かな、違うよ。アーガ公演出場おめでとう、ありがとう。まだ連絡来てないけど、どこ星だろう、一緒かな。元気元気。アクセサリーなんで減ってん、なんか使ってたら減るよ。怖い。むく派と皮食べる派。私はね、皮食べる派です。こんな感じ、赤身。塩ね、もう私一番美味しかったのが、小学生の頃帰り道に八百屋さんがあったので、その近くに友達が住んでて、でその子と一緒によく帰ってたんだけど、その子近所だから、なんかその子と二人で帰ってる時に、その八百屋さんがよく私と友達2人に焼き芋をね、ごちそうしてくれてた。だから小学生の頃はなんか八百屋さんで焼き芋タダでもらって、友達と2人で食べてた。実は親も知らないかもしれないけど、なんかそのあと交通安全みたいなおじちゃんがいつもなんかガムとか持ってて、それももらってた。小学生これ結構いろいろもらってたかも。そもそも実家がピアノ教室だから、いろいろお菓子とかもらえるから、なんかそれ食べてたし。バレエ教室とかでもなんか先生にあげたりとか差し入れとかあるんだけど、でもまあバレエ教室先生はそんなに、やっぱバレエって体型維持とかすごい気使ってるから、先生もすごいね、いくつになってもなんかすごいちゃんとして管理してて、だからでもすごい生徒の人数はめちゃめちゃ多いとこだったから、ゴディバのチョコとかクッキーとか、なんかいろんな高級なものとかもらえた。このハッシュタグはちょっと後で返すね。
せますハートありがとうございます。ありがとう。よく私ちっちゃい頃とか自分の名前を絵で表現してたの。ちょっと待ってね。岐阜の栗きんとんないかも。ちっちゃい頃に私が書いてた自分を表す方法ね。それで私の名前になるんですよ。私の名前なんですよ。それで石川カノンって読むんですけどこの石川カノンの花にすごいね、なんかこれ色つけてよくやったの。この花はピンクだったからそれに似てるギフトが可能に似てる可能に似てます。今月のギフト、ごせませありがとう。可能って感じ。じゃあ車検さんありがとう。うん、初めましてで何か食べてる。うん、名前が絵で描けちゃうんです。いいでしょ。アルマありがとうございます。意外と5世代だけど約1000人ぐらいか。15分経過しました。
時代には見てます。どうもどうもどうもくん、なんかいっぱいついてる。この焼き芋大きいから食べるの難しい。焼き芋ってさ、なんかすごい韓国アイドルとかのダイエットとかで見るけどいいのかな。まあ普通に芋好きだから食べちゃったけど、そういえば今度二次優なんかテレビ歌唱するよね。あとね、今シーズンのオオカミくんも見てて、ちゃんと3話まで見た。食物繊維すごいから、そういうこと、そういうことか。みんなさっきから焼き芋お芋食べたくなったとかお腹減ったとか食テロ配信になってる。ドンキの芋はいつ行っても
ない。売り切れのイメージ。どうだっけ。栄入ってすぐにあるよね。横浜はね、あるよ。マジで大きくて食べづらい。まあ多いことはいいことだけど、いっぱい食べれるから。何分になった質問だってめっちゃ口についてた何分になったら質問コーナーやろうかな。おいしいよ。仕事終わった。おつ早いね。早い、早くはない。人によるか。何時からやってんだろう。
他にもね食べるのあるけど、それは配信終わってからにします。どう頑張ってもさ口についちゃうんだけど。皮ごと食べる派。私は食べなかったけど、なんか永遠に終わらんそうだから、また配信終わってからにしようかな。食べるの休憩入ってきやったので、やっとキャさん声聞ける。おーやっほー元気。あとチョコがあるぐらい。ちょっとリップが全部取れたからリップしたいな。よこれさ、ちょっと一瞬縦にしていい？ちょっと充電なくなったらごめんね。今日みんな7時からショールーム配信ある。そっち見るかもしれんから、ちょっと早めにした。
そう、なんかね、3月だ、3月にこちらのキャノンっていう質問っていうのを集めたんですよ。で、なんか本当はちょっとやりたいことがあったんだけど、まあちょっと一回それは置いといて、もう一旦ちょっとこの辺お返事をね、なんと半年後にやるっていうのを今回やりたいと思います。ちゃんと質問もらってるので、ちゃんと正直に全部答えます。なんか今日ねこれを答えるって言ったから今日書いてくれてる人もいるけど、答えたいと思います。じゃあレッツゴー、いきますね。いつもシャンティーなキャさん、服のコーディネートをする際心がけていることはありますか？好きなブランドの服色とかも教えてもらえると嬉しいです。心がけていることは、色味を合わせる。全身鏡を持ってるんですけど、全身鏡を見ながら全体を見る、全体のバランス見る。もう一つはスタイルよく見せること。例えば普通のパンツとかじゃなくてハイウエストのパンツを履いたりとか、あとね、まあ、体型とかいろいろウェーブタイプとかいろいろあると思うんだけど、今こうね、よくそういう診断とかもあると思うんだけど、自分のに合いそうな服をスタイルよく見せる、なんていうの、見える服を選ぶ。逆に自分自身もなんかそれを心がけることによって、なんか自分の体型によってもすごいよく見えたりとか変わるから、それも気をつけてます。はい、次。あ、キャノンっていう質問集めたいそうですって聞いてた。そうなんです。先輩から言われて嬉しかった言葉は、嬉しかったことは、そんなに先輩と喋ってないからわかんないな。そんなに先輩と喋っ、特に最近喋る機会がないというか、あんまり、なんか仲良しの人とか別にそんなって言えるぐらいの距離感の人がまだ言えないので、まあちょっとなじめるように頑張ります。次。ピースにこだわりあるのかな、キャさんダブルピース多め。確かにちょっと片方持ってるからできない。ダブルピース多いね。今考えてみたら多いけど、あんまり自分の中で考えたことがなかった、気にしたことがなかった。特にこだわりないです。なんか自然とやってたわ。
確かに言われてみればって感じだね。つゆなさんとの写真お気に入りいいよね。これ写真付きで載せてくれてるけど、めっちゃなんだっけ、カウントダウンとかかな、多分大人面ですね。次名古屋に来たらあやめろさん言ってびっくりしたと思うけど、それ以外でびっくりしたことは、これはですね、2じゃないよで確かなんかそういう話はがあったんだよね、この流れが。びっくりしたこと、でもなんか味噌の味はびっくりしたかな。と奈々ちゃん人形とかですかね。あと歩きタバコをする人が多い。キャさん SK48 オフィシャルヒストリーブック、まだ夢の途中は読んだ？読んでないですね多分。読んでないですね、はい、ごめんなさいと次、今朝の推しはあかりんさん、今朝の推しは尊いですか、推しが尊い T シャツです。どこ行ったんだろう、そういえばなんかショールームちんちこちんの配信で来てたんだけど、推しは尊いですよ。ちょっと10個ぐらいずつにしよう、そしたらまたコメント戻ろう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、次、公演でも握手でも何でも構わないけど、好き、過去アイドルとして活動している中で心がけていることは、いや大事だと思うことはある。そうですね、過度に期待をしないことですかね。よし、ちょっと10個ぐらいずつにしよう、みんなのも読んでこう。謝らんでもごめんなさいね、あ、ごめんなさいって言っちゃった。セリナさんとね、あんまりその時カウントダウンとエコパの時になんかみんなにクッキー配ってでいただいて、その時くらいかな。よし、次行きます。今朝のブルーローズでご飯が3杯食べられるくらいその表現力に酔いしろってしまうのですが、ブルーローズに限らず表現することに意識していること、考えるっていうことがあれば十分に語ってください。ありがとうございます。そんなブルーローズでご飯3杯食べられるくらいってすごい、ありがとうございます。意識したいことなんだろう、全力で、なんか私が多分そのなんていうの、
ステージに立つこととか音楽とか踊りが好きな理由って、なんか別に元の自分が好きなわけじゃないからこそ、そこでまた違ったステージ上で違う第二の自分を演じることができるから、なんか多分それが楽しくて好きなんですよね。だからもうその時の自分は、普段は全然なんかそんな喋る人でもないし自信あるわけでもないし、でもなんかステージ立ってる時は超自信を、もうなんか誰よりもすごいみたいな風に思ってますね。意識じゃないけど別になんか普通に自然とそういう風に思ってるって感じです。次、 SK をいつか卒業したらどこに行きますか？オーストラリア、女子アナ、 YouTuber、 バラバラってきてる。オーストラリアはなんかおばあちゃんになったら行きたいですね。まあ2回高校の時の短期留学と大学で、まあ、友達に会いに行ったんだけど、うん、好きな場所ではあるので、なんかいつか余裕ができたら朝からビーチとか行って、ビーチの近くのお店とかでなんかアサイとか食べて、ちょっとなんか優雅な生活を送りたいなって感じですね。理想ですね。女子アナはないかな。 YouTuber、 でも YouTube はねやりたいよね。いや、やってたんだけど、2017、2018は割と私 YouTube 頑張ってたんですよ。もし今続けてたら、今もずっとやってたら、もしかしたら今よりも有名になってたかもしれないしわかんないんだけど、結構、まあ、好きだしやってたし全然やりたいですね。動画編集も好きだし。次、かなちゃん最近お酒飲んでるのかな。なんとなく気になった。最近は、あ、でも焼酎ハイボールの梅かなが今冷蔵庫にあるので今日飲みたいなと思ってます。次、研究生公演やアンダー出演があったり、実機生徒の絡みであったり、この先のビジョンはどんな感じのものを描いてる？ですね、まあ、正直言うと今 SK としてのなんか夢っていうのは今はないかな。10期生の絡みもまだないんですよ。なんか本当だったら、うん、なんていうの、まあ関わってたと思うんだけど、青ヶとかで。でも残念ながら全然喋る機会とか会う機会もそんななくて、でもさっきも言ったけど全然まだ先輩ともなんか仲いいって言えるぐらいの人とかいないし、なんか全然私自身がまだ馴染めてないので、ちょっとだから実期生と仲良くなりたいですはい、次、ちょっと待って、もうさっきから LINE の通知が。やだ。青春ガールズ公演で一番好きな曲は何ですか？ふしだらな夏。次、今の将来の夢は何ですか？自分の中で考えてるものはあるけど、まあ言ってないかな。まあ、言おうって思ったタイミングがあったら言います。まあでもなんかさっきの
質問もその卒業したら何やりたいですかみたいなのもあったけど、やっぱりなんか SNS が好きなのでそういうのに関わるお仕事がしたいなって思います。まあ普通のあのなんか自分がっていうよりか、まあ、自分がもいいんだけどなんか普通に正社員として働きたいです。次、 JT の CM 知ってますか？四国松山が舞台です。我が町です。へー、 JT の CM なんかいろいろあるけど、え、わかんない。見ればわかるかな。見ればわかるかもしんないけど、ちょっと今パッと思い浮かんでないです、ごめんなさい。我が町です。でも気になるね、そう言われたら。ちょっと次、ゼロポジの討論会に出て、あ、待って、これ最後かな。ゼロポジの討論に出て素直に思ったこととか聞きたいな。自分の意見に対する回答とか他の人の意見についても。これ言っていいのかな、言っていいの、難しいな。なんか正直出る身あったのかなとは思いました。なんか結局そういうゼロポジとかなんだっけ 100% SK48 だっけとかも、まあ、ありがたいことに興味を持ってもらえて出させていただいていることは本当にありがたいんですけど、じゃあそこで発信したからといってじゃあ SK が変わるかとか、何かその次あそこで言ったことで何かがあったかって言われたらそういうわけじゃなかったので、なんかって感じですね。はい、ということで全部読みました。たくさんありがとうございました。いろんな、本当にいろんな内容があったんですけど、あのちゃん正直に答えました。ハートありがとう、初見ありがとう。正社員、そうですね、なんかなんていうの、なんかすごい今親に迷惑かけてるなって思ってるから、自分でなんかもう本当に自分の力だけで生活したりとか好きなことをなんか余裕が持てたらそれこそ自分の好きな音楽とか踊りとか SNS とかに力を入れたいなっていうふうに思ってます。質問すればよかった。あ、でもまあね、キャノラジとか全然こういう配信でもいいしメールでもいいし全然送ってください。なんかあれば、こんばんは。こちらこそありがとう、どういたしまして。パチパチありがとう。
んな感じです。終わった、終わっちゃったよ。なんかそれこそ YouTube の質問みたいな感じでやりたいな。質問パッて来たことに対して全部答える。私の中で注目しているメンバーの一人です。ありがとう。なんか握手もないし SNS もないから、なんか本当に自分のファンっているんだっけってすごいね、ここ1ヶ月ぐらい思ってるから、ありがとうございますなんかあんまりなんだろう、なんかあんまりね実感がないんだよね。本当にいてくれてるのかなっていう、なんか本当にあるっけみたいななんかすごい変な気持ちになるんですけど、応援してくれてる人がいるのはありがたいです。今まで着た衣装の中で一番暑い衣装と涼しい衣装を教えてください。暑い衣装はね結構最近着たんですけど、ちょっとでもそれはなんか、まあ、ゲームの撮影とかなので、まあ、ネタバレになるので言えませんが、涼しい衣装ってなんだろう、あのいやあれかな、 E 公園のさピンクのさ、あの3、4曲目ぐらいにほっぺつねるとかの衣装、なんかピンクの着た時日になんかめっちゃ寒かったの、その日鬼寒くて、冬だったのかなあれ、なんかとりあえず寒すぎてすっごいしんどかった、なんか始まるまで。最初の話し方と公園の元気さんやっぱが、そうですね、あのなんかお家があんまり、今のお家がなんかすっごい安いところっていう、木造かわかんないけど、なんかとりあえずあんまり声を出せないんですよ。だからちょっとごめんなさいって感じです。私は本当はもっとなんかはぁとかやりたいなって思う時もあるんだけど、静かにしてます。帽子なら帰ってこい。いやでも本当に思うよ、なんか全然思う、なんか本当に本当にいるのかなって思う時あります。でもありがたいことにいてくれてるですけど、でもなんかあんまり実感が湧かない。そう、中だし、なんか本当に風邪ひくかと思った、始まるまでなんか超衣装部屋みたいに着替えるところもめっちゃ寒くて超しんどかった。私暑いよりも寒い方が苦手なんですよ、寒いの極度苦手で本当に大変でしたね。冬生まれなんですけどね一応野垣さんが着てたやつかな、
近美味しいもの食べましたか？最近本当に決まったやつしか食べてないの。安いものとか。ないですね、今。お金が、ちょっと、今最近、すごい気をつけてるので。あんまり高いものを食べてないかも。美味しいもの、なんか本当に必要最低限とか。まあでも芋買っちゃったけどまあご飯でちょっと食べるぐらいとか。美を維持するために気をつけてることありますか？全然美で、私自身が美じゃないのであれですけど、気をつけてることは、でもなんか、食べるの大好きだから食べるけど、その分動いたりとか、マッサージしたりとかしてますね。あとメイクの研究とか、目が小さいので大きく見せる方法とか、髪が最近はもうどうしようもない荒れようだったので、最近美容院行ったりとか、そんな感じですね。大学卒業してから机に向かうことはありますか？ですね、まあ大学もほぼパソコンだったんですけど、今はパソコンいっぱい使います。なんかいろんな作業したりとか、個人的にやってることなので、あんまりなんか人前にで話したこととかないので、まあ多分言うこともないけど、なんか普通にパソコンでカチャカチャしたりとか、あとさっき言ったように動画編集とかも好きだから、そういうのやったりとか、お兄ちゃんとオンラインでパソコンゲームしたりとかはあるかな。フルート演奏ショールームで見たい。そうなんですよ、やりたいんですよ。だから場所が、実家ならできるんですけど、それは困ってますね、私も。ちょっと今の家じゃできないので、場所が欲しいって感じです。焼き芋でもいいよね、美味しいし安いし、お腹いっぱいになるし、いるし、最高。遠くか、そうね、そうですね。そうだ、焼肉とかも全然行ってないな。もうずっと行ってない気がする。あの休憩で行った時以来行ってないかも。休憩で行った時以来行ってないです。なんかその前になんか東まだ岩佐さんがいた頃に、遠くに住んでる人たちからなんか順になんかどっか行こうみたいになって焼肉行きましたね。高いところでも全然行ってないな、もう。サステナブルのお話し会どうなるのか、ちょっと私には分かんないですね、ごめんなさい。キャサ、何ですかウニちゃんの卒業についてどう思いますか？ウニちゃんの方ですか？ウニちゃんはね、ウニちゃんはすごく可愛らしいと思いますよ。はい、ぜひね、
でもいいよね。私もうにちゃんには直接お会いしたことはないんですけど、まあ画面越しでしかないんですけど、いつかお会いしたいなと思っております。実際おつまこにはね、なんか LINE とかはしましたけど、いや仕事終わった、お疲れ、6時ぐらい、いいですね。6時定時ですか。爽やかマジで行きたい、本当にもうそれずっと言ってるマジで行きたいけど、行くにも行けんからな。爽やかウーバーできたらいいのに。いやでもなんか本当に生活一変したんですよ。なんか本当に大学の時とかバイトもしてたので、なんかもう都内とかどこ行ってもなんか基本移動タクシーとかで、なんかもう外食とかもめっちゃしてたし、でもなんかもう今は電車とかでもなんかもう2駅ぐらいだったら暑くても歩くみたいな生活をしてます。すごいね、生活が変わった。焼肉6月か、6月、でも絶対それ以来一回も行ってない、行った覚えがないから1年3ヶ月とか行ってないのかな、それで行ってない。京都遊びに来てください。行きたい、京都行きたい、京都も、いやなんかリアルガチで行きたいで何勉強したの？なんか全然関係ないけど、昨日 Q さんもんだっけ、なんかクイズ番組見てたら大学の人が出てたっぽい。なんか普通に坂道好きなので見てたんですけど、同じ大学の方が、知らなかった。真夏さん以来ああいう表記で見たの。名前の横とかに書かれてるよね。あ、そう、大学で何勉強した、ですね、私の学科はなんかいろいろなんですよね、正直。なんかメディアとか心理学とか、でもゼミっていうか最終的に専門的にやってたのはメディアかな。野球見てますか？野球実際にね、行くことが全然もうできなくなってしまって、2018ぐらいで終わりました。全部2018で終わってる。本当にめっちゃ行ってたんだけど、全然通えなくなってしまって、なんかテレビのスポーツ番組とか結構見ます。なんか、ま、総集編っていうか、なんかいろんなさ、なんか一気に見れるじゃん、そういうのでは見るかなってぐらいですね、正直。全然見たいですね。名古屋に住んで一番美味しかったの何？なんだろう。一番。
一番って言われるとちょっと待ってよ。でも普通に台湾ラーメン美味しかったな。あとはいろんなナンを食べたので、まあなんか自分の行きつけとかはありますね。インドインドカレーナンとか、まあ、地元とか大学の近くとかでも行くけど、やっぱ好きですねカレーナン。名古屋のマウンテンって何ですか？ひつまぶしちゃんとしたの食べたことない。なんかもどきみたいなの一回だけ食べました。ひつまぶしやろうって。でも本当にわかんないんですよね。そうだよって言えるようになりたいです。まだちゃんとしたの高そう。海や山一回も行ってないですね。喫茶店ですか？一人でお食事、お店入れます。ものによるかも。でもなんて読むの、名古屋にいる間に一度は行った方がいい。蓬莱軒、何それ。熱田蓬莱軒、あ、これがひつまぶしか。有名なんですか？つまぶしちゃんと食べたことないから、一回ぐらいちゃんと食べたいな。誰か一緒に行ってくれる人いないかな。いないかな。一人で行くのもちょっと。有名だよ、だって有名なんだ。いや、朝さんとちょっとじゃあ、おごってもらいたいですね。ちょっと一緒に行ってくれる人募集してます。ね、食べ方なんかあるよね。
みたいにパソコンあげるからついてきてって言ってみるのは絶対嫌だ。先輩目は、あ、こういう時に、なるほどね。いやーなんかね、仲良く なりたいですよね。ちょっと本当に未だ、でも私なんか、まあ普段から馴染むの遅いんですけど、っていうかなんか本当はさ、なんかもっと私もさ、なんか真面目な感じで見られてるかもしれないけど、自分で言うのもあれだけど、なんかもっとふざけた感じとかあるから、もうちょっとなんかそういうの見せていけたらいいなって思いますね。次回のキャノラジの予定は、まあメッセージが集まったらやろうかなって思ってて、この間も募集してたんですけど、ちょっとこれから結構ね忙しいんだよね今、だからちょっとわかんないです。もうちょっと余裕ができたらやりたいけどって感じ。普通にやりたいよね。とりあえずメッセージお待ちしてます。行ってから増えたかな、ちょっとまだ見てないな。なんか本当は今週、先週かなんかどっかでやろうとしたんだけど、ちょっとまだ少なかったから一旦募集で終わらせちゃった。ちょっと30分になったら終わりにしますね。残りの焼き芋を食べよっと。他にも食べ物買ってきたから食べよっと。バラありがとうございます。雑誌レイでキャノンチに合ってるのかな、合ってるかわかんないけど大好きですよ。なんか私ね本当に雑誌の量なら誰にも負けないぐらいの量持ってるんですよ。なんか本当になんか昔本当はモデルさんになりたかったんですよ。でなんかそれこそ東京ガールズコレクションのオーディションとか受けてて、多分ネットとか探れば出てくると思うんですけど、そうなんか、そうさっきのだからファッションで気をつけてることもそうだけど、なんかそれこそそういう雑誌とか見たりとか、ファッションのなんかイベントとか行ったりとか、なんかそういうのもめちゃめちゃやってたから好きだしっていうのもあるかな。探さなくても、まあいいんですけど、自分で言っちゃったのに。雑誌と撮っておくは、ちょっとね、なんか実家とかおばあちゃん家とかに、あまりにもありすぎて、ちょっと処分のクレームが入ってますね、今。捨ててほしいって言われてます。でも超毎日読んでたんですよ。発売日とかにもすぐ行って、あとモデルさんのお宅でもあったので、その学校の友達でそういうの好きな子とかと誰々がさみたいな話とかするんですよ。結構中学生ぐらいの雑
小中学生の雑誌とかでもその専属のモデルさんとかって今すっごい有名な女優さんとかモデルさんになってる人が多いから、なんかその長年の成長を見れるっていうのもちょっとアイドルと似てて楽しいですよ。はい、レイのブランドはどうだろうね、なんか大人だけどかわい、ちょっとかわいいみたいな感じかな。それこそなんか私のイメージは白石麻衣さんって感じ。似合いそう。雑誌ね、もう大量にあるとすっごい重いんですよね。大変ですよ。まあでも年代的にはうん、全然ちょっと大人なので、まあブランドとかも参考になると思います。かわいい、ありがとうございます。ハートとかも読んだっけ、ありがとね。あと4分。そう、年代的にはちょっと大人目で、まあ、大学生以上くらいかな。でクールかキュートで言ったらキュート系のイメージ。こんばんは、こんばんは。仕事中こっそり見てありがとう。雑誌を買うなら電子書籍、電子書籍もいいよね。なんかのんののさ、かわいい選抜じゃないけど、なんか読者モデルの読者なんちゃらかんちゃらみたいなもんわかんない、ちょっとなんか大学生の時になんかね名前載ってて電子書籍で買った気がする。全然ジャンル違うけどビビーとか好きですね。What do you do in your home? なんだろうね、うん。なんだろう、ダンス、ダンシング。ファッション誌って年代によって変わっていくもん、年代によって変わるじゃないですかね。うん、ちょっと今日通知が嫌だ。B4U 勝手に今朝をします。ありがとうございます。
その年代によって変わった、ファッション誌はでもやっぱり小学生中学生向け雑誌とかもあるし、ちょっと高校になったらポップティーンとかさ、小学生とかだとちょっとニコプチとかニコラーとかラブベリーとか今あるかちょっと分かんないんですけど、私は大体その3冊を毎月買っててやばいよね本当に。めっちゃで高校になったらポップティーン、ノンノも、まあ、大学生よりだけど、まあ、ちょっと買ったりとかビビとか買ってましたね、ま、毎月何冊買ってたか分からないけど。大学からはもうでも幅が広がるよ、いろんな、それこそ大人、完全なる大人向けもあるし、大学生向けのノンノとかそれこそ大学生って感じだし、逆に社会人がさ、なんか私結構同年代の人見るの好きなんですよ。同年代の人が頑張ってると自分も頑張ろうってなるから、なんか私自身もすごい同年代の人にもなんかそういう刺激を与えられる人になりたいっていうのが一つあるんですけど、なんかそういうファッション誌とかも大体同年代の人がどんどんそうやって専属とか変わっていくから、それに合わせて変わ自分も見ていったりとかやっぱりするとなんか楽しいですね。一緒にこう成長してる感じがするから。よし、30分になったから終わりにしようかな。さっきからお芋の匂いがすっごい、もうここにいるだけですっごいお芋臭がするんですけどね。終わったらまた残り半分食べます。私好きね。投票してきました、ありがとう。あいまだよ。お腹すいた。うん、多分みんなの方が空いてるんじゃない、私の食べてるもの見てたから知らんけど、ありがとうございます。こちらこそありがとうございました。では皆さんお元気で、3387名の皆さんありがとうございました。バイバイ。バイバイ。バイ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 。